停止ので立ち上がらずにご少々お待ちください。はい、ありがとうございました。中山2丁4丁目到着です。発車しますのでご注意願います。次は長山5条4丁目でございます。お降りの方はお降りください。長山5条4丁目でございます。次ご乗車ありがとうございました。お降りください。お降りの際はバスが完全に停止してからご利用ください。はい、ありがとうございます。長山5条4丁目到着です。発車しますのでご注意願います。次は長山6条4丁目でございます。お降りの方はお降りください。長山6条4丁目でございます。次は長山8条4丁目でございます。お降りの方はお降りください。長山8条4丁目でございます。次は栄養の交換でございます。お降りの方はお降りください。カード、および料金の種類によっては証明書または手帳の提示があります。栄養の交換でございます。カードを振ってください。カードを振ってください。カードを振ってください。発車しますのでご注意願います。ご乗車ありがとうございます。このバスは55番線豊岡4条6丁目経由南交番行きです。次は豊岡13条6丁目でございます。建築のことなら大変広く北海道へ。ダブル断熱と 2x4 で夏涼しく冬暖かい。一般住宅から店舗まであらゆるニーズがございます。お降りの方はお降りください。豊岡13条6丁目でございます。
8番時間調整で1分少々このまま停車します。そのでもうしばらくお待ちください。お待たせしました。発車しますのでご注意願います。次は豊岡7条6丁目でございます。お降りの方はお降りください。豊岡7条6丁目でございます。4条6丁目到着です。発車しますのでご注意願います。次は豊岡1条6丁目でございます。お降りの方はお降りください。豊岡1条6丁目でございます。
南高終点ですけど大丈夫です。あ、着きました。はい。発車しますのでご注意願います。次は工業高校前でございます。お降りの方はお降りください。工業高校前でございます。次止まります。ご乗車ありがとうございました。お忘れ物のないようご注意願います。お降りの際はバスが完全に停車してから席をお立ちください。はい、ありがとうございました。工業高校前の姿です。発車しますので